こんにちは。自分を知るということは、自分と他人の区別が、しっかりできて初めて成立します。周りに人がいても、その人の表面的なことしか知らないと、自分でリアリティのある人と認識できないため、相対する自分にもリアリティを感じられません。特にネットの世界でそんなことを感じませんか？匿名の世界で浅く触れるだけの関係では、自分がわからなくなってしまうのです。自分を知る、自己理解を深めていくためには、人間関係は不可欠です。自分の本音や価値観を率直に語り合える友人を大切にしてくださいね。さて今日は、そんな人間関係を形成する上でも、重要な性格についてお話します。よかったら参考にしてくださいね。自分探しのヒント、その3、性格から自分へアプローチ。ユングは、人間には異なる2つの一般的態度があると考えました。一つは関心や興味が、外界の事物や人に向く場合を、外交型。もう一つは、反対に内的世界を向く、内向型、と呼びました。これらに加えて、感覚、直感、思考、感情、という4つの心的基本機能を考えました。外交型、自分を取り巻く、社会に興味があり、行動基準も社会に合わせ、社会に順応しようとしていきます。自分の関心は客観的な出来事、特に身近な周囲の出来事に向けられます。そのため行動も他人や物事に左右されます。これに対して、内向型、周りの社会に順応していくことよりも、自分の主観的な考え方、いわゆる社会よりも自分の行動基準を重視します。感覚、直感、外からの情報を取り入れる情報収集機能です。外部の対象を知覚したときに、それを赤い花である、というように感覚器官に基づいた知覚的な判断をする場合を、感覚機能、直感に基づく判断をする場合を、直感機能、と呼びます。感覚は外界の情報を細かく正確に取り入れていくのに対し、直感は細部よりも全体的な判断をもとに取り入れていきます。これらに対し、思考、感情、取り入れた情報に対して判断や意思決定する機能です。赤い花を見たときにそれは春に咲く花というように、客観的な判断をする場合を思考機能と呼び、快、不快、こう悪で判断する場合を感情機能と呼びます。思考は客観的事実や論理的な基準に基づく判断であるのに対し、感情は当人の価値判断に基づきます。思考と感情は合理的機能で、偶然性や非合理的なものを意識的に排除しようとします。感覚と直感は非合理機能で、一般法則よりも偶然を重視します。感覚と直感、思考と感情は対立関係にあり、感覚機能が発達している人は直感機能が未発達であり、逆に直感機能が発達している場合は、感覚機能が未発達です。思考と感情に関しても、同様に対立関係が存在します。そして個人が主として依存している機能を主機能、対立している機能を劣等機能と呼びます。ユングはこれらの組み合わせによって、人間の性格を8つのタイプに分類しました。外交的思考型、外的な世界に興味を持ち、たくさんの情報を集め論理的に分析しようとする。男性に多く、思考は肯定的で、判断は総合的。科学者タイプ、ねばならない方、内向的思考型、外的な世界の事実や知識量よりも、抽象的な概念に興味を持つ。哲学者タイプ、思い込み方、外交的感情型、他人との付き合いが上手で、積極的、感情豊かに他人の面倒を見る。その場にふさわしい雰囲気を作ろうとし、思考的にまさしくても感情を妨げるものは拒絶する。女性に多い、セールスマンタイプ。そうでありたい方、内向的感情型。感情豊かであるが、
その対象が外界の個人へは向けられず、人類全体の幸福や福祉に興味が向く。無口で近寄り方い、思い込み方、外交的感覚方、物事を細かく観察するのが得意で職人的。エンジニアタイプ、現実主義、快楽取り入れ方、内向的感覚方、下界の対象そのものよりも、それから受けた主観的印象をもとに、内的な世界で生きていく。芸術家、詩人タイプ、イメージ展開方、外交的直感方、安定した状況を好まず、常に新しいことや可能性を追求。全体的な判断が得意。評論家、コメンテータータイプ。男性、女性とも多く見られる。ひらめき方、内向的直感方。独創的で飛躍的な着想を持っているが、それが外に現れにくい。イメージ展開方。あなたはどの性格になりますか？自分を作り上げている性格を把握し、自分探しのヒントにしてくださいね。以上、自分探しのヒント、その3、性格から自分へアプローチをお伝えしました。自分の性格を把握した上で、自分探しを行うと、思わぬ近道になるかもしれませんよ。次の動画配信では、自分探しのヒント、その4、無意識のライフデザインをお届けします。自分探しは本当の自分を知るために、無意識の声を拾い上げることが大切です。というのは、意図的な人生設計というのは、本人の理想をもとに掲げているものだからです。しかし無意識であり非意図的な人生設計は、自分の特性に合った可能性が高いもの、今ぶち当たっている影も、無意識から来るものかもしれません。明日はその無意識についてお伝えいたしますので、必ずお読みください。それでは、また明日お会いしましょう。